IGE で台湾朋友们大家好，そしてマオフーダオです。台湾の印象としてはやっぱ僕は本当に大好きなので、まずは最初の僕台湾行っての初めて行った時の第一印象がとても皆さん心温かい人たちが多かったっていうので僕も初めて行った時に温かく迎えてくださってっていうのが、みんなとても素敵な方たちが多かったですね。でそれからあとはやっぱ僕は料理が好きなので、台湾といったらやっぱ美食っていうところもありますから、もちろんいろんな世界遺産とかもありますけれども、なんといってもやっぱり美食、どのお店行っても美味しいですし、でまた夜市は夜市でのなんか魅力的なところもたくさんあったりとか、もうとにかくなんか見たこともないような新しい発見が常々あったりとかするんで、本当また来年ちょっと美食展に参加しようかなと思いますので、またよろしくお願いします。僕たちとてもこの作品で楽しくやらせていただいて、とにかく本当に出演者みんなとても素敵な方たちが本当に多かったです。でこれはちょっといろんなアクションもあったりとかして、とにかくもう松井さん演じるもう結衣のもうド S っぷりであったり、僕演じるその天城のド M っぷりにもぜひぜひ注目していただけたらなと思いますので、2人とも本当に真剣なラブストーリーを演じていますから、その中でのアクションとかも非常に見どころもたくさんありますので、ぜひぜひ楽しみにしていただけたらなというふうに思います。それではまた。社長命令です。僕を奴隷にしてください。は？ねえ、バカにしてる？この男は人生最大の過ちです。1月スタート。もっと蔑んでください。